あなたにとって海とはどんな存在でしょうか。景色を楽しむ旅行先、マリンスポーツを楽しむレジャースポット、はたまた美味しい海産物を育む場所。もちろんどれも正解で、海に対する思いは人それぞれ。僕はアザラシ大好きな小学4年生の武田龍之介です。そんな海に対する熱い思いを小学生が1枚のポスターに込めました。いいねを探してあらゆる地域へ、いいねジャパン特別編、海好きキッズ大集合。東京ポートシティ竹芝に日本全国から集まった9人の小学生。皆さん緊張した面持ちですが、それもそのはず、この後大勢の前でプレゼンテーションするという大舞台が待っているんです。その舞台というのが海洋インフォグラフィックコンテスト。インフォグラフィックとは、イラストやグラフを駆使して情報を伝わりやすくしたもの。海洋インフォグラフィックコンテストは日本財団が主催する海と日本プロジェクトが開催しているイベントで、今回で4回目となります。イベントの主役は小学生。彼らが自由研究で調べたことをプロのデザイナーが形にし、1枚の作品に仕上げました。作品のテーマは海。普段から海に強い関心を持つ海好きキッズたちはどんなインフォグラフィックを作り上げたのでしょうか。それでは早速コンテストの模様を見ていきましょう。東京都在住、瀬上彩音さんの作品はすごいぞ秘めたパワー、藻類は地球の救世主。約27億年前、光合成を行う藻類の一種であるシアノバクテリアが大量に酸素を作り続け、現在の地球環境が作り出されたと考えられています。生態系の基礎を作ったとされる藻類のさまざまな可能性について、可愛いキャラクターとともに紹介してくれました。現在、昆布やわかめからプラスチックを作る研究が進められています。このプラスチックは水と二酸化炭素に分解される生分解性プラスチックで、海洋ゴミ問題の解決が期待されています。私はコンテストに出場するのは今年で3回目となります。これまでの経験を生かして、自分でインフォグラフィック作品が作れるようになりたいと、まず自分でイラストを描く練習から始め、子供も読んでみたくなるような可愛いキャラクターを作りました。担当の出口さんはそれを気に入ってくれて、私のイラストを生かして作品を作ってくれました。おかげで地味に思われがちな藻類たちが主役級の輝きを持ってくれて、未来を任せてという頼もしい感じが伝わる作品になったと思います。子供たちの情熱とプロの技術が結集した海洋インフォグラフィック、いいね。こちらも海洋生物をテーマにした作品、千葉県在住中村壮太さんのアサリだけじゃない潮干狩りの魅力、生き物たちの暮らす干潟を守ろう。僕は3年生の時から干潟に通っています。干潟にはたくさんの生き物がいます。米付きガニは砂団子作りの名人です。日本砂潜りは砂潜りという名前の割に、砂に潜るのがあまり得意ではありません。干潟でいろいろな生き物を見つけるのはまるで宝探しのようです。壮太さんを虜にする干潟の魅力とは。小学3年生から通っているという千葉県にある干潟、三番瀬での活動にお邪魔しました。お、何か見つけたようですね。
コブヨコバサミっていうヤドカリの仲間です。すごく、あ、出てきた探したこともあるんですけど、ここまで大きいのは見つけたことないです。記録更新おめでとう、はい、東京湾にもこんなに大きなヤドカリがいるんですね。で、続けざまに3匹もゲット。宝探しって言っていた意味がよくわかります。お次は大きなカニ、本当に取るのが上手だけど、どのくらいの頻度で干潟に通っているの？基本的には毎週行ってます。え、毎週？本当に干潟が好きなんだ。飽きないです。毎週来ても飽きないという三番瀬は潮干狩りスポットでもあるので、美味しい貝も見つけてほしいですね。マテ貝です。マテ貝は酒蒸しやバター焼きなど、いろいろな調理法が楽しめます。ソータさんも好きなんじゃないですか？やっぱ食べるとかわいそうなので買いますこちらがソータさんのお家。所狭しと並んだ水槽の数はおよそ30個。すごい。ヤドカリにハゼ、さらにはこんな可愛いフグまで。これまで育てた干潟の生き物は80種類に及ぶとのこと。でもインフォグラフィックで伝えたいことは生き物の魅力だけではありませんでした。潮干狩りの時期になると干潟は多くの人でにぎわいます。たくさん採れたアサリを嬉しそうに眺めながら帰り道を歩く人たち、その足元に置いていかれた小さな生き物たちがいます。これアサリじゃないから食べられないよねと置いていかれる潮吹き、持って帰っても飼えないよと言われて洗い場に置かれる米すきガニ、照りつける太陽の下で行き場を失った貝やカニたちが苦しい思いをしています。この光景を知ってほしい、これがこのコンテストに応募したきっかけです。さらにインフォグラフィックには自然環境における干潟の重要性も盛り込まれています。僕が注目したのは干潟の酸素の量です。一番値が低くなっている日は青潮が起きた後です。溶存酸素量が 2.0 より低くなると生き物たちに影響が出ると言われていますが、干潟の溶存酸素量は常に 2.0 を上回っていました。ソータさんは干潟で生き物を採取するだけではなく、溶存酸素量も測っていました。 6.3 です。2ミリリットル以下だと生き物に悪影響があるってことだから、本当に干潟の水は酸素が豊富なんですね。でもどうしてそんなに酸素が多いのかな。植物プランクトンが光合成をしてたくさん酸素を発生させることや、やっぱり干潟は水の引きと満ちが結構激しいので、水の入れ替えがあるからだと思います。フィールドワークで培った見識の深さに審査員の皆さんも聞き入っていました。コンテストにはデザイナーや企業の代表などさまざまな分野の審査員が参加しています。ソータさんの発表に注目したのは北海道の水族館青々札幌の山内館長。ちょっとあのヘコアユという魚を700匹飼ってるんですけど、なんか急に調子が悪くなる魚増えたんですね。理由がわからないので溶存酸素を調べてみたら、やっぱり下の方が少し水の周りが悪くて低かった。でそれを水の周りを工夫したら、なんと体調悪い子はいなくなったんですね。本当に重要だなって、たまたま2週間ぐらいの話なんですけど、飼育係の人たちと一緒に研究してたんですけど、その話が聞けたので、ああそうなんだなって改めて思いました。生き物のプロも共感するほどレベルの高いインフォグラフィック、いいね。
続いても海の生き物を守るための研究ですが、先ほどの蒼太さんとは異なるアプローチでの発表です。神奈川県在住の小学6年生藤井圭信さん、危険なプラスチックごみゴーストギア。ゴーストギアとは海に流出した漁網、漁業用ロープ、仕掛けなどの漁具のことです。海洋プラスチックごみのなんと 60% は漁具です。インフォグラフィックの両端にいるアザラシとカメをご覧ください。体に肺漁網が絡まっています。アザラシはパニックになると自分の体を回転させる習性があるので、網が余計に絡まってしまいます。ウミガメは肺呼吸なので網に絡まって息継ぎができないと溺れてしまいます。このように多くの海洋生物が窒息や衰弱などで長い間苦しみ続けて命を落としています。海に流出するプラスチックごみは海洋プラスチックと呼ばれており、ペットボトルやビニール袋が話題になりますが、なんと漁業関係のごみが6割も占めていたんです。ケイチンさんはこのゴーストギアから生き物を守るための積極的なアクションを起こしています。神奈川県江ノ島、多くの海水浴客でにぎわう休日のビーチにケイチンさんの姿がありました。大好きな生き物のための清掃活動、その中で多くのゴーストギアを目撃してきました。今までで一番大きいのは茅ヶ崎の方にあった漁網ですね。大型のものは1キロを超える長さになる漁網、これが海に流出したら多くの生き物に悪影響を与えてしまいますよね。漁網以外にもブイやロープなど様々なゴーストギアが打ち上げられていますが、それはごく一部で大部分は海を漂っています。しかしなぜこんなに多くの漁具が海に流出しているのでしょうか。原因は主に3つあります。一つ目は海の上で悪天候などによってなくなってしまう逸失です。二つ目は使えなくなった漁網を海に捨ててしまう投棄です。廃漁網の処分費用は高額で漁師さんには大きな負担となっています。三つ目は海で使った漁網を回収しないで置き去りにしてしまう放棄です。遠洋漁業でたくさんの魚を取った後、さらに重い漁網を船に積むと燃費が悪くなるので、漁網を使い捨てにする現状もあるようです。では、どのように解決していけばいいのでしょうか。解決策は主に4つあります。1つ目は漁具の流出を防ぐことです。2つ目は使い終わった漁具を適切に回収することです。3つ目は生分解性の漁具を設計することです。4つ目は使い終わった漁具をリサイクルすることです。漁網はペットボトルの次にリサイクルしやすい資源と言われており、さまざまな商品にアップサイクルされています。リサイクルされた漁網から繊維を作り、ペンケースやランドセルに生まれ変わるアップサイクル。ゴーストギアを嘆くだけでなく、進んでゴミ拾いを行い、具体的な解決策まで調べ上げたケイシンさんの力作、いいね。何気なく出されるゴミが海洋生物の命を奪っているということです。武田龍之介さんのインフォグラフィックも、何気なく出されるゴミが奪う海洋生物の命と題した環境問題を扱ったもの。子どもたちが心配しなくてはいけない現状を作ったのは大人たちです。普段目にすることの少ない海のゴミだからこそ、彼らの作品を見て自分ごととして捉えなければいけませんね。ゴミ以外にも海が直面している問題があります。そう、地
地球温暖化です。笹村達希さんはこの大きな問題に向かい合いました。タイトルはもう時間は多くない、僕たちは地球温暖化をどう食い止める。暖かい海水と二酸化炭素が合わさり海洋酸性化を招くのです。酸性化により貝の殻がもろくなりやすく穴が開いてしまうなど育ちにくくなってしまうそうです。その他にもサンゴやケイソウなどさまざまな生物に悪影響が。温暖化には酸性化という別の問題も引き起こす可能性があったんですね。いろいろな問題を抱える海ですが、もちろん希望もあります。結城真央子さんの作品は風の力で未来を変える、洋上風力の秘めた力を解き明かせ。二枚羽は効率がいいですが騒音が大きくなるそうです。しかしながら洋上に設置することにより騒音の問題は解決します。洋上風力発電のメリットです。洋上風力だけで日本の電力量を賄えるほど発電ができ、気候変動の原因となる二酸化炭素やメタンガスを排出しない再生可能エネルギーとしても期待されています。発電というポジティブな内容では全体が明るいトーン、一方温暖化という深刻な内容ではショッキングな色使い。一目見ただけでもいろいろな情報が飛び込んできますよね。インフォグラフィックの持つ視覚効果すごいね。さまざまなテーマの作品が登場する海洋インフォグラフィックコンテストですが、最もノミネートが多かったジャンルが海産物でした。まずは山崎遥さんのなぜ大好きなふるさと納税の海苔が届かないのから見ていきましょう。私の家では家族全員海苔が大好きで、特に私と弟は海苔をめぐって争うほど海苔好きなので、2ヶ月に1度のペースで佐賀県有明海の海苔を200枚頼んでいます。ですが今年に入って半年以上届かなかったので不思議に思い、このテーマに決めました。調べてみると佐賀県の海苔の生産量が前の年に比べて約半分になっていることが分かりました。どうしてこうなってしまったのか、その背景には地球温暖化がありました。暖かいところを好むアカエイやナルトビエイという浅瀬にいることが多い原生物が有明海に増えたそうです。このナルトビエイたちがアサリを食べるということもアサリの減少につながっているといいます。なぜアサリの減少が海苔に関係あるのかというと、大きさ約3センチメートルの親アサリは1時間に1リットルの海水をろ過することができるそうで、その中で植物プラクトンを捕食して海水の栄養塩のバランスを保つことができていました。ですが植物プラクトンが二枚貝の減少により捕食されず増えたため、栄養塩が植物プラクトンに食べられてしまい、急激に海苔に必要な栄養塩が減少しています。つまり海苔に必要な栄養が足りないということです。海苔が届かない原因を右側、反対に届くために必要な要素を左側に配置することでとっても見やすいデザインになっていますよね。インフォグラフィックって分かりやすいね。海苔の次は魚。畑江瑞希さんの作品はレッツポジティブ魚種交代。海流や水温の変化によって取れる魚が変わることを魚種交代と言います。海水温が上昇するとマイワシが多く取れ、海水温が下がるとカタクチイワシが多く取れるようです。生き物なのできれいに入れ替わるわけではなくズレは発生しますが、大まかに見ると
交代は起きています。作品の下にある女の子と男の子のイラストを見てください。イワシの音はこの地域はこの魚という考え方、魚の音はどの地域でもどんな魚でも食べたいねという考え方、みんなの意識がイワシ脳から魚脳へ変わることで持続可能な水産業になるはずです。これからの魚種交代はレッツポジティブ魚種交代以上です。ありがとうございました。取れる魚の種類が変化するのではなく、量が減ってしまったらポジティブではいられませんよね。海藻が育たず、そこを住処にする生物もいなくなってしまう磯焼けという現象が日本全国で問題になっています。その原因と言われているのが海藻を食べるウニの増加です。ここは綺麗な海だけど、本当は磯焼けによってとても深刻な問題が起きているのです。鹿児島県在住、今西かなたさんの作品は磯焼けを解決するためのアイデアが詰まった未利用なんて言葉はいらない、悪者をヒーローにするのは僕たちだ。ヒーローに扮して熱い思いを語るプレゼンをご覧ください。鹿児島県の阿久根市では昔からウニ漁が盛んでした。ところが30年ほど前から温暖化の影響で海水の温度が上昇し、南の方に住んでいたウニが阿久根へやってきて増え始めたのです。そこで立ち上がったのが小塚水産さんです。一生懸命考えてウニの身ではなく殻を活用することを思いつきました。一番におすすめしたいのはウニ殻を高温で焼いて粉にしたウニ殻カルシウムです。なんとこのウニ殻カルシウムは食品としてたくさんの料理に利用できるんです。そしてアクネの特産品である花アジをウニ殻カルシウムを使ってフライにしたアクネいいねのお宝フライを提案したのです。磯焼けの原因の一つとされるウニを悪者にするのではなく、料理を美味しくする素材にするという発想の転換、いいね。しかもこのアジフライ、レシピを開発したのはウニ殻カルシウムを作った小塚水産ではなくかなたさんでした。磯焼けを防ぐアイデア料理、さてそのお味は。ウニ殻カルシウムを使ってフライにしたアクネいいねのお宝フライ、今西かなたさんが考案したアジフライは、磯焼けの原因の一つとされる増えすぎたウニを活用するためのアイデアあふれる料理。かなたさんの研究に協力してくれた小塚水産で試食会が開かれました。こんにちは。そうですね、海藻がなくなるとウニの身がですねなくなってしまう。ウニもうほとんど身が入ってない状態になってるんですよ。ウニは小塚水産のある鹿児島県阿久根市の名産品ですが、海藻が減ることでウニも痩せ商品価値がなくなっているそうなんです。食べられる部分はこんなに少量。思ったよりも身が少なくてびっくりしました。身が少ないなら殻を使おうという発想で作られたのがウニ殻カルシウム。その他の材料は一般的なものですが、名産品であるアクネの花味を使うのがかなたさんのこだわりポイントです。まずは小麦粉にこのウニ殻カルシウムを入れます。ウニの殻って馴染みがないんですが、栄養はあるんですか？
ミネラル分がいっぱいありますので体にすごいいいです。いいね、海のミネラル。でも重要なのはやっぱり味ですよ。アジフライだけにね。さあ完成しましたよ。その名もアクネいいねのお宝フライ。悪者がヒーローに変身するというカナタさんのコンセプトで作られたオリジナルメニューです。さてそのお味は？外はサクサクで中がふわってしてる。美味しい。本当に外はサクッとしてて中がとろっとしててとても美味しいです。ウニの殻が入ってたからこうなったのかな。磯焼け防止と美味しさを両立したアジフライ、いいね。人が利用できないものは本当は人が利用方法を考えつかないからこう利用できてないって思われてるだけで、実はこのウニの殻だってみんなが本当は利用できないものと思い込んでるけれども本当は使用できる、つまり悪者からヒーローになれるっていうのを説明しようと思ったのでこうしました。子供たちの海への熱い思いが詰まった海洋インフォグラフィック。海よりも深い探求心と柔軟な発想力で描かれた作品には、海洋立国である日本が進むべき未来も描かれているのではないでしょうか。美しくかけがえのない海を未来へ、この先もずっといいねと言える地球であるために。